いつも優しくて、家のことをいつも毎日やってるところが大好きだよ。お母さんいつもありがとう。ママいつもご飯作ってくれてありがとう。ママいつも許してくれしてありがとう。絵本読んでありがとう。バイバイ。いつもママいつもいつも優しいこと言ったり優しいことしたりありがとう。私のママの好きなところはいつもうるさくて元気なところと、あとはいつもどんなことがあっても私の味方でいてくれるところです。母さんいつもありがとう。よしお母さんいつもありがとう。お母さん、私を産んでくれてありがとう。お母さんみたいなお母さんになりたいです。お母さんの尊敬するところは何歳になってもいろんなことにチャレンジし続けるところです。離れて暮らしているけどいつも気にかけてくれて愛してくれてありがとう。お母さんいつもありがとう。お母さんの尊敬するところ、好きなところはいつもポジティブで前向きでいつも僕たちを励ましてくれるところです。ありがとうございます。お母さんの好きなところはお友達みたいなところと、全く気を使わずいつも話を聞いてくれるところと、誰よりも私のことを信じてくれるところです。お母さんいつもありがとう。ママの優しくて温かくて哀れみ深いところが本当に大好きです。いつも祈ってくれてありがとう。お母さんいつもありがとう。お母さんの好きなところはいつも何も分かってくれて支えてくれるところです。いつもありがとう。僕のお母さんの好きなところはいつも家族のことを一番に気にかけて、そして愛してくれるところ、そして何事にも諦めずに最後までやり抜こうとする姿勢です。お母さんいつもありがとう。お母の好きなところは若くて、僕の友達とも仲良くしてくれる友達や兄弟みたいなそんな存在でいてくれることです。お母さんいつもありがとう。僕の母ちゃんの好きなところは僕の話し相手でいてくれること、そして僕にアドバイスをくれることです。母ちゃんいつもありがとう。俺が好きな母さんのところは親子なのに友達みたいに時間を過ごせることと、自分のしたいことじゃなくて神様がしたいことに、忠実についていってるところです。母さんいつもありがとう。お母さんの、好きなところは底抜けに明るいところと、120% で注いでくれる本当に愛情の深いところです。お母さんいつもありがとう。何でも知っていて一緒に話してて楽しいママが大好きです。ママいつもありがとう。